ね、2000人お客さんで800人が従業員だって。きれいしてはるね。でも偉そうにこうやってる綺麗な服着てるのはみんなイタリア人とかそんなばっかりでしょ。そうよね。まあそうやけど船の中の料理はすごいな。でまた量がようけあるわ。私は白身魚のなんとかってこんなやよ。肉でもすごいで。で外国人はあれみんな食べるんかなっちゅうぐらいようけ取っていきよるわなあれ。よう食べへんわ。パン食でも俺らでもだいぶ取ったけどな。こんなピザ食べてるもんね。こんなん日本にあるかち言うようなピザ食べてんね。マックもサイズちゃうで。あ、そう。ジュース買ってこんなんやん。普通のサイズでも大きいもの飲みきられる。まあすごいわ。おかしい日本のが美味しいな。おかしい日本のが美味しいな。カンカンこんなカンカン同じクッキーが全部やでこんなカンこんなな買うんかなみんなケーキこんなんやな。むっちゃ甘いね。こんな食べれたもんね。だから作るようになって。ああ、おうち高いから大きくて高いから半分にして半分の値段にしてなあこんなやもんな。朝もこれぐらいあるな。めっちゃ大きい。でも日本のみたいにあんな綺麗にしてないな。違うね。雑やな。大雑把や。大雑把やな。そうかもさ。正解や。まだ飲むか？ビール？おい、こいつビールあるか？もうちょっと。若い頃はよう飲みよった。お父さんよう飲んでたもんな。あんたビールは？トーン強いもう今弱いけど。これといてや。なんでそんなのうまいこれでええやん。そうなんですな。強ない。だってお母さんよでもお父さんに似てる。後ろ姿はよう似てるで。歯並びからお父さんに。変なとこばっかりな。うん。お姉ちゃんもお父さんに似てる。女の子はお父さんに似てるよね。嫌よね。いや、あんまり私は私も嫌。お父さんに似たらええっちゅうけどそっくりやん。歯並びから。
でも俺はあれやろ、お父さん似てんやろ。体型がそう嫌な癖も全部似てる。おならする、鼻くそほげる、ゲップする。だからそれは男はみんなすんねんって証明したやんか。あっくんだみんけやん。なすんやん。なんでそんなことないって。まるちゃんのお陰でし父さんとるよそっくりやクリアなあ。誰？私と私の父がそっくり。あ、太るんやろか。太ります失礼な。そうかな。太ってはるやんね。痩せてはないよよ。最ね。近痩せたって自慢はしてたね、この前ね。100キロから85キロ。 100キロもあんの？あったんです。4L とか洋服。そんな大きいの？奥さんそうじゃなくて小柄やうん。な。お母さん若いよね。若い。綺麗。じゃあ綺麗綺麗な人や。鼻スラッえ、と高くして。ふらっとした人50や。代やね。 59ですね。今度60。変わらんな。どうする？一回り。詳しい。はいミキお母さん綺麗やね。まあでもまゆちゃんと俺って20歳ちゃうねんで。言わんで。ほぼ20歳ちゃ俺と娘みたいなもんやん。俺と50ちゃうね誰？ざっと。なんでお父さんと比べるそりゃそうう。や孫みたいな。孫やな。孫や。なあ、嫌やな。もうかっくんが、孫やもん言うたらな。俺ら年で孫おったもんこんな。お父さんが何歳って言うの？ 46や。 5位。 5か6や。誰かお茶音にやってあんたや。孫おったもん。さあ小学校なんか行くやん。不景会な。恥ずかしかったやっぱりな。なんかいつも授業参観私に来てって言うてた。そうやったっけうん。お姉さん派手な格好してきて。おじいさんみたいな人ほんならな、生協の高校の野球ほんな声出すやろ。またよかぶって声出すね。よかぶってて分かれへん。あのおじいさんどこの人や。って言われた。うん。うん。おじいさんって。あのおじいさんどこのおじいさんやって。あ、それ覚えてるかも。なあ。うん、言うてたよ、見てるし。うんで、また声出すねん。黙って静かに見といたらええのにな。興奮するもんな。興奮するから。やっぱりああいう勝負とな負けとないもんな。この野郎言ったらっていう気があるから。うちの親父は一回も見受けおらへんかったけど。あだって昭和してたあこの子のあれには小学校から行ったもん。使わされてて。小学校1年生から土日ああ木曜日ようあんな行ったな。で土日行ったら豚汁焚き木で炊くんよ。鍋大きな鍋で。それで車出さないかんわけ。その生徒を乗して試合会場まで送り迎えせないかんわけ。元運転手やってたもんな。バスのなバスの運転手。バスバスも持やったよ。ってるから。オールアンデ中学校の時あのボロバスの運転文句言いながらもう坂よう上がらんよな。ほんまや六甲なんかいや六甲じゃない生駒あそこ上がる時な俺九州まで行ったかな小倉な。小倉ああ、一緒行ったな。うんそんなとこまで遠征したんや。そう金沢に行ったりフェリーで行ってな朝3時で見たりここを。ほいで新原さんを拾うて奥井くんのお母さん拾うてんで乗っていくんやないの。1年生の時入ったけど同級生がいないってこのストーブの前今頃やん。そこで着替えるわさ。泣くねん。行きたくないって。野球自体はええんやけど昼休みになった時みんな小学生っていうのは気遣いなんかせえへんやん。ね、上級生でも。一回やめてんな。こうん、れでもな、ほんでもうやめなさいな、ほんやったらやめなさいっつって。負けず嫌いやったやんほんでな、ほんで、そのまた来年同級生が入って